ご無沙汰しております、古畑です。バナナの皮をより簡単に剥く方法をご存知ですか？まず、バナナの先端の方をこのように持ってください。そして両手で一気に剥きます。はい、簡単。古畑任三郎でした。ペリーのトリビア講座。イエーイ。バナナの皮の簡単な剥き方って知ってる？バナナの先端を。それさっき私が言いました。何それ？何これチャココラ？お察しします。アンビリーバボー！じゃあまた来週！ご機嫌いかがですか？バニラエースです。バナナの皮も上手に剥けたということで、楽しくためになるオープニングいかがだったでしょうか？今回はね、趣向を変えまして、古畑任三郎のモノマネも一緒に入れてみました。というのもですね、先日ご逝去されました田村正和さんを忍びまして、田村さんの代表作である古畑任三郎のモノマネを動画配信者でリレー方式でつなぐ古畑リレーという企画を、ララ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 キュンパパさん、いちごエースさん、そして私バニラエースで考案いたしました。一番手のね、キュンパパさんからスタートいたしまして、次は私ということで、オープニングでモノマネをやってみました。まあね、感想は聞かないことにしときます。で、次のバトンを託す方なんですけれども、それは動画の最後で発表いたしますので、最後まで見ていってください。ということで、購入品の紹介に移っていきたいと思います。はい、続いては購入品の紹介でございます。5月31日、ゲオのね、セール最終日ということで行ってまいりました。まあ、今回のセールは、まあ、何円以下の商品が、これこれ何円の商品になりますっていうようなものじゃなくて、まあ、この商品が何円になりますっていう、そういうセールでした。まあね、私の身近の店舗だと、在庫数が少ないので結構ね、選ぶの大変なんじゃないかなと思ったんですが、それでもね、2点買うことができましたので紹介してみたいと思います。1本目はね、こちらです。 3DS のソフトで友達コレクション新生活ですね。1480円のところがセール期間ということで680円になっておりました。まあ、正直ね、友達コレクション全然、遊んだことないんですが、まあ、結構ね、まったり、ゲームを楽しみたいっていう時は、こういうゲームいいんじゃないかなと思って買ってみました。まあね、680円で 3DS のソフトが買えるんだったら、まあ、かなり安いのかなっていうのもありましてね、選んでみました。ということで、1本目は友達コレクション新生活でした。さてさて、続いていきましょう。続いてはね、こちらです。PS4 のソフトでキングダムハーツ3ですね。でこちらもですね、
割引前は1480円なんですが、割引されると980円になっておりました。これは結構お得だったんじゃないですかね。まあ、逆に言うとこれね、あると思ってなかったんですよね。売ってないと思ってたんで、ああ、よかったです。この機械に変えて。まあ、キングダムハーツシリーズもね、実はまだ、買ってはいるけど遊んでないみたいな、ちょっと、よろしくないんですけど、ソフトだけがね、増えていくっていうような状態になってますけど、まあね、買っとかないとできないですからね。はい。まあ、この機会に変えてよかったと思います。ということで、キングダムハーツ3でした。ということでね、2本買ってきました。まあ、やっぱ店舗にね、行ってみないとわからんもんですね。キラッと光るものが、やっぱり見える時があります。まあ、今回はね、スルーかなと思ってたんですけど、行ってみてよかったです。はい。ということでね、セールは今回で終了してしまったんですが、またね、こういうセールがあった時には、じゃんじゃん行って、店舗の方で品物見て、じゃんじゃん買えたらなと思ってます。いかがだったでしょうか。それではね、古畑リレーのバトンを託す方の発表をしていきたいと思います。私からバトンを託すのは、ロナウドチャンネル99さんです。ロナウドチャンネル99さんはですね、私と同様、購入品の紹介動画を作っていらっしゃる方です。チャンネルリンクをね、概要欄に貼っておきますので、ぜひチェックしてみてください。それから、古畑リレーの参加者もどしどし募集中でございますので、動画配信者の皆さん、ぜひご参加ください。ということで今回の動画はここまでです。ご視聴いただきましてありがとうございました。それではチャンネル登録、高評価、コメントお待ちしております。では次回の動画、次回の配信でお会いしましょう。バイ、なら。